影、さあ。その地図がいるんだ。クロードの首を差し出せば褒美をもらえるとさ。龍蔵、生き延びような。かけろ、影。よし。他に手立てはなかった。仲間を食わせなきゃならねえ。菰田で死んでくれりゃよかったもの。幻め。天蔵は崖だよ。大事な話をしてる。あいつ猛虎に下るって言って嘘ばかり言いやがって。決して嘘は言わない。いつまで待たせる気だ。益ある話を聞き出せたかもしれん。あまりせいて殺すな。
十分聞いた。嘘ばかりとは何を聞いた？気にすんな。それより補給船だ。船はひそやかに奪うと仲間に伝えろ。損傷した船では戦船に近づく前に偽り者だと見破られる。おい、そう怖い顔すんな。傷一つつけずに乗っ取ってやるよ。少し休め。船が来るまでな。来たぞ。まず小舟を奪い、それから補給船を借りよう。霧も味方になる。姿を見られることもなくなるだろう。出立だ。そろそろ毒は消えたか？触りにはならんぞ。それを知りたいのか？違う、幻を見ると言ったな。忘れたい過去のな。返り血で自慢の袴が汚れたとか。それも忘れたい。なあ、お侍様。あんたにとって一番悪しきことは何だった？ある海賊の幻に苦しんでおる。舌が回り腐った貝のような息を吐くのだ。そして物欲しげに俺の太刀を見る。笑える、侍にしては。いつも通りだ。ちゃっと殺せ。猛虎に生きるような挨拶をしてやろう。かかれ、あっちを引け。今日を聞いた兵が決まっておる。急げ、気づかれてしまうぞ。まずい。霧が晴れたら俺たちだと悟られる。大筒だ！隠れろ！どこかに身を隠せ！下がれ！ならん！俺が兵器を破壊してこよう。こっぱにされるだけだぞ。行ってこい。侍の力量を見せてみろ。てめえら逃げろ。頭を上げるな。正体は知られておる。海賊の罠に飛び込むか。幻め。己が死んだ時海賊は
父を殺す前に発した言葉を告げるだろうか。何であったかの？知っておるだろう。忘れたか。お前は死ぬのが主情のためだ。黙れ。Lägg dem här sin. Specima!父を憎む者どもに手を貸すとはな。父を救えなかったのは弱さゆえか。俺の咎ではない。
Ой, өнөөгч хардаа. Хаан. Өнөөгч хардаа. Хинэ. Дасо, тургын. Бери! Чадна! Отдора! Очиж бери! Би чадна!
随分と遅いから死んだかと思った。休ませてやろうと思っただけだ。お優しいね。何を言いたい？仲間になったのかと思ったが、切り合いたいようにも見えるぞ。やることがあるだろう。後にしてくれ。では後ほど話そう。行く手は猛虎の戦船。俺たちの策が見抜かれないよう祈っとけ。祈りだけでは足りん。戦船が見えたら立ちどころに隠れろ。空の船ならそりゃ怪しまれないよな。大筒を撃たれることなく戦船に近づけるはず。船で猛虎を待つぞ。そいつらを倒して全ての火薬に火をつければ戦船は木図になるか。口だけじゃないといいがな。思ったよりでかいな。見つかるぞ。今やるしかねえ。まだだ。待て。かかれ。猛虎兵は海に叩き落としてやれ。かかれ。猛虎兵は海に叩き落としてやれ。
ズグズするな。急げ。多く相手に一生報いてやったぞ。次は息を取り戻す。そしていつかこの因果を断つ。よくやったな。負荷も喜ぶことだろいや、俺たち生きがを剥がされる。う。どういうことだ。知りたいか、堺人。この名を一度叫ぶだけで隠れ家の連中は列をなしてあんたをなぶり殺しに来るぞ。やってみろ。俺は身を守るのみ。これこそ大鷹の狙い。我らが手を結べば大敵となる。共打ちさせようとしているのだ。嘘だね。誰に聞かされた。拷問した猛虎兵か。全て大鷹の思惑だ。侍なんぞを信じちまったばっかりに。俺はここで育った。ここで泳ぎを覚えて、ここの家を山ほど建てた。妻を笑かそうとして落ちて腕を折ったこともあった。嫁が。昔な、原のこと死んじまって負荷と一緒に埋めた。ここは故郷、こいつらは家族だ。だけどあの人きりの息子を連れたことを知られたらきっと誰も許しちゃくれない。切られてカニの飯になる。秘密にすればよい。我ら二人だけの。そうするしかないな。今日のことは猛虎にとって痛手。手を結べば息を救えるのだ。ここでくじけてはならん。その口ぶり、まさに侍だ。俺はこれから負荷に会ってくる。後でよれ、きっと礼を言いたいはずだからな。どうであろうな。抜かるなよ。口を滑らすな。あんたも槍川の陣。試合場が待ってるぞ。力試しをしないか。刀比べは誰でも迎え入れる。かような時に力試しだと。かような時だからこそ楽しみがいるんだろう。それに木刀で戦うから怪我もしない。大義がなくては争わんぞ。大義ね。褒美なら出してやろう。勝てればの話だが。さあどうする。勝負はいつでも始められるぞ。稽古をするのも悪くはないかもな。腰の太刀に敬意を表してお前をこう呼ぼう。一頭と。いいか。参加する奴らは皆それぞれ型が違う。強みも弱みもな。さあ早く選べ。皆待ちわびてるぞ。
鉄の刀か。腕が足りん証だ。太刀は戦にのみ使う。お主には木刀で十分。木刀で人を突き殺したことがある。13の頃だったな。それは自慢なのか。それ以来大勢を倒してきた。過去は聞き飽きた。今の力を示せ。一頭と甲斐の勝負。突き殺してやるよ。刀比べの始まりだ。まずはこいつ一頭対するは荒くれの海賊甲斐。殴っても蹴っても許される。先に5点取った方が勝利だ。始め。待て、離れろ。甲斐に1点。始め。分かれ。後ろへ。甲斐に1点。始め。待て、離れろ。1頭に1点。始め。やめ。双方下がれ。1頭に1点。始め。後ろへ。1頭に1点。始め。待て、離れろ。甲斐に1点。始め。やめ。双方下がれ。1頭に1点。始め。分かれ。後ろへ。甲斐に1点。始め。勝ったのは一頭。運が良かったな。戦いの中にこそ安らぎがある。かようなところに僧がいるとは。これも修行の一つだ。自坊が海賊に襲われた折、私は鉢で奴らを殺めてしまった。不殺生の貝を破ったか。ああ、しかし悟りに近づけた気がした。戦ってくれ。あの光をまた見たい。一頭と大安の勝負。光栄の極み。刀比べの始まりだ。まずはこいつ一頭対するは赤い層大安。殴っても蹴っても許される。先に5点取った方が勝利だ。始め。やめ。双方下がれ。大安に1点。始め。待て、離れろ。1頭に1点。始め。やめ。双方下がれ。大安に1点。始め。後ろへ。大安に1点。始め。待て、離れろ。大安に1点。始め。
一頭に一点。始め。勝ったのは王安。また少し悟りに近づけた。ぜひ再び手合わせしたいものだ。始め。後ろへ一頭に一点。始め。お願いがあるんだよ。私に勝たせとくれ。子供が9人もいて夫が病なんだ。帯が欲しい。これがなりわいでは。油売りだよ。みんな仕事だったからね。戦いに慣れてるだけ。頼むよ。8人の子が腹を空かせて待ってるんだ。9人だと聞いたが。気づかれたか。じゃあんたを潰すしかないね。一頭と竹の勝負。私に従えばよかったのに。刀比べの始まりだ。まずはこいつ一頭。対するは死の秋人竹。殴っても蹴っても許される。先に5点取った方が勝利だ。始め。双方下がれ。一頭に1点。始め。分かれ。後ろへ一頭に1点。
けに一点。始め。離れろ。一頭に一点。始め。後ろへ竹に一点。始め。勝ったのは一頭。ズルしたね。私が負けるなんて。気概のほどを見せてもらったぞ。だがそれもここまでだ。あいつを見てるようだ。誰かに似ておるか？息子だ。もし生きていればあんたほどの年だ。身内を失う辛さはよくわかる。息では普通さ。息子と釣りをしてたら賊に襲われてな。なんとか釣り竿で懲らしめたが、海は血の赤で染まってた。その色がとても綺麗でな。怒りと悔いをここで晴らしたいようだな。あんたも同じだろう。だが勝つのはどちらかだ。一頭とミサオの勝負。血の色を見せろ。刀比べの始まりだ。まずはこいつ一頭。対するは赤き漁師ミサオ。殴っても蹴っても許される。先に5点取った方が勝利だ。始め。やめ。双方下がれ。ミサオに1点。始め。待て。離れろ。1頭に1点。始め。後ろへミサオに1点。始め。待て。離れろ。
ことは大違いだったな。もう一度戦ってくれ。始め。待て、離れろ。ミサオに一点。始め。やめ。双方下がれ。ミサオに一点。始め。待て、離れろ。ミサオに一点。始め。分かれ。後ろへ。一頭に一点。始め。ダメ。双方下がれ。ミサオに一点。始め。待て、離れろ。一頭に一点。始め。分かれ。後ろへ。一頭に一点。始め。勝ったのはミサオ。もう一度戦ってくれ。始め。待て、離れろ。一頭に一点。始め。分かれ。後ろへ。一頭に一点。始め。やめ。双方下がれ。ミサオに一点。始め。分かれ。後ろへ。一頭に一点。始め。やめ。双方下がれ。一頭に一点。
始め。勝ったのは一頭。息子と戦ったかのようだ。これが終わったら東の岩場に来てくれ。そこで赤い染め物を売ってるんだ。剣の達人にふさわしい色さ。一頭あっぱれだ。腕があるとは思ってたがミサオを倒すと負荷が認めたのもうなずける。褒美を忘れるな。忘れちゃないさ。一頭よくやったな。頭にはずっと従ってる。堺砦を出た時からその前のあの入江をまとめてた仲立ちを頭が殺した時からだ。頭はそこで名を挙げてただの入江を。弓は休ませておくと弱くなるよ。猛虎の首で試し切りしてみるか。あんたみたいな男に脆い鎧は合わないよ。目が利くね。必ず戻ってくるんだよ。そして耳を切り鼻を削ぐ、しまいには唇まで。非常な男なのさ、黒手の陸ってのは。呪われてるんだ。ああ、旅のお方、陸にはくれぐれもご用心くだされ。そして壱岐のクロードは般若の伊予に目配せをしたかと思うと共に歌い始めた。伊予はクロードを殺したのか。二人は見つめ合いながらよもすがら踊り明かした。次の朝伊予は復讐の誓いをして亡者の税を退けたそうだ。それ以上寄るな。壱岐のクロード様を知ってるか。壱岐の何だと。賊を懲らしめる亡霊さ。木のごとき背丈で穂村のような眼獅子の道で見たやつがいるらしい。さようなものがおるならば会ってみたいな。生きてるだけ幸せだ。
お気をつけくだされ。恐れを知らぬ猛量が静かに潜んでおります。奴らが恐れる長田湖の野営に近づくんじゃないよ。猛虎に奪われちまった。皆は無事か？まあね。その代わりお坊様が連れてかれたけど、でもあのお方がいなけりゃどうせのたれ死ぬ。五坊が生きておればここへ連れて参ろう。しばし待っておれ。私も脇目も振らずに逃げときゃよかったんだ。あっぱれだ。あんたに礼を言うことになるとはね。よく船を沈めた。それが礼か？得意になるな。ようやく船を沖に出せる。どうしても対馬に帰りたいってんなら止めはしない。あと数日で壱岐の民は毒の餌食となるか猛虎に下る。もし壱岐が落ちれば次は対馬だ。よくわかった、槍川の陣。それじゃあ共に大高狩りに励むとしよう。少く前精鋭を引き連れて大高は境砦を立った。企みがあるようだ。行き先は不明だ。跡形を残さない。だが砦から消えたのだな。精鋭を連れたのならば守りが手薄の今のうちに奪い返せる。万兵が少なくてもたやすくは抜けない。あそこには捕虜がいるからね。ひどい拷問を受けて大高に下るまで嫌おうなしに毒を飲まされてるんだ。ああ、しかとこの目で見た。捕虜の中に私らの仲間もいる。あいつらを救えば砦を奪えるはずだ。それでようやく戦に臨むだけの兵が揃う。隠れ家の守りを固めておこう。砦を抜けば穏便にはすまんぞ。受けて立つだけさ。そして壱岐のクロードは般若の伊予に目配せをしたかと思うと共に歌い始めた。
頭は家に小便をかけた男を殺したらしいぞ。少し違うな。そいつはひどく酔っ払って女の音は嫌だと。お前の敵になったら難儀だろうな。諦めろ。生きたところで何になる。己はいずれ狂い死ぬ定めだ。
水や苔むす岩も冷えにけり、静けき水に思い静まる。しばし座りましょう。力は我らの周りにございましょう。お優しいこと。元服されてもまだ岩にはなれるのですね。もし腕に覚えがあるならばこっちへ来い。戦いたいのか。さあどうかな。あんたは猛虎の敵か味方か。敵だ。それだけ知れば十分。侍がまた来た時のために修練場を作ったんだ。来たのは猛虎だったかな。稽古していくか。全ての灯籠を素早く射抜くだけだ。馬上から幾人もいてきた。灯籠など造さないな。当てりゃいいだけじゃない。速さも肝なんだ。いつでも弓を取れ。弓はあったか。弓は扱えるようだな。そうだな。的を侍だと思え。言っておくが分け前はないからな。
走れ影。まずは猛虎を始末せねば。立ちを抜け。大崎地の悪突な侍。
夢ではありませんよね。死なずに済むとは。不可の仲間か。猛虎に捕まるまではそうだった。お前はもしや侍か。案ずるな。仲間を救い砦を奪うよう不可から頼まれた。大高は去ったがクンビシュという男を残した。あいつは捕虜を拷問してる。打ちのめして大高の毒を飲ませるつもりだ。ここで始末するほかないな。お主は不可のところへ。手を貸す。戦いたい。武具を探しておけ。弓はあったか。身を隠せ。矢が来る。やれ。姿だけは人並みだ。大したことねえや。いつまで耐えればいいんだ。お前は死ぬのが主情のためだ。父すら守れぬ男が父の砦を守れるわけがない。聞いてはならん。砦から猛虎を打ち払う。檻をこじ開けろ。俺を救え。武具を探しておけ。やるぞ。助けてくれ。助力を。岩さっ
よく戦ってくれた。多勢に無勢かと思いきや、まさか全て討ち取るとは。助かった。石膏は生かしておくな。必ずや猛虎を退かせよう。恐れず戦え。進め。おのおの自由を勝ち取れ。息を守れ。情けをかけるな。進め。皆の敵を撃て。死んでなるものか。今日で士気が振るっておるのか。道は開けた。推し進め。お願いします。助けてください。助けてください。お助けを。ある夜父は腹を空かせた賊を木に吊るして罰したの。それとどこに差異があるという。やはり戻ったか、侍。礼約を受け取ったのだろう。あれは勇士への花向け。樹脂となりうる者にのみ送られる。俺を樹脂にする。
それが望みか。お前は生まれ変わりつつある。花向けを受け入れ樹士となり蒼天を舞う術を身につけるがよい。さなくば俺がこの手で潰してやる。花向けだと呪いなど受け入れん。お前も砦に吊るしてやろう。花向けの無駄だ。大高様に下れ。中心になぞなるか。ありがたくは思わんのか。死をもって償うがいい。侍の方。よくも花向けを無駄にしよって。黙れ、息の無駄だ。
ぬけめ！皆殺しだ！首を取れ！軍備士は俺が！皆は捕虜を救え！おい待て！よくも花向けを無駄にしよって。幻影は恐ろしさを増し、いずれは死へと至らしめる。なぜ花向けを受け入れんのだ。軍備士は多くの友を殺した。あいつが報いを受けてよかったよ。たとえあんたが侍だとしてもな。助力があったからだ。大高は全て見通していた。それゆえ守りが薄かった。みすみす釣られことづてを受け取ってしまったか。だが軍備士は死んで砦は取り返した。ありがとよ。おかげで戦える。無傷の者は不可のところへ。残りはここにとどまれ。修繕すれば猛虎兵とて近寄れまい。そうしよう。だがその前にこいつを受け取ってくれ。侍の方がうまく使えそうだ。ああ、礼を言う。気をつけろ。不可の隠れ家で会おう。